農家じゃない人たちの大雨の対策なんかにも関係してくる。ところ県議、土地改良事業って何ですか？はい、もともとはですね、農家、農村のためのいろんな補助整備等の事業なんですが、例えば排水域の維持管理だとか、そういうことはですね、このゼロメートル地帯、いろんな意味で非農家、農家じゃない人たちの大雨の対策なんかにも関係してくる大切な農村整備事業なんです。